すよっておかしいけど。さあ、2本目、本番来い。100段来た。これ優勝狙えるね。いやいや、これはすごい。今日の差はこれはね、かっこいいわ。中村直樹撲滅キャンペーンのいけるよこれ。かっこいいわ。はいできないかっこいい。今日の差いは今かやーっこいい。これ神降りてき